司令部に次ぐ支援船と工作船を空母まで合流せよ。以上だ。エンジニアに次ぐ直ちに空母を航行可能状態に修復せよ。アーセナルおよびアビエーターに次ぐ弾薬を補給し、ランナーに航空機を補充せよ。以上だ。作戦指示を。各班に次ぐ敵軍を迅速に撃破することが政治を分ける。各員一斉奮励努力せよ。十分に警戒せよ。こちらラプター、敵空母を発見。全力で撃沈せよ。戦隊司令に次ぐ偵察情報によると、もう一隻の敵空母が残存している模様。発見して撃沈せよ。ラプターに次ぐ最適なルートを検討中だ。南西に向かえ。こちらラプター、離脱する。
班に次ぐ。本艦には修理用の設備がある。我々から離れるな。戦場に火災を確認。対応完了しました。敵駆逐艦の撃沈を確認。戦場に火災を確認。対応完了しました。任務部隊司令部よりラプターに次ぐ。合流地点を送信中。確認せよ。了解。進路を変更する。こちらラプター、航空機の出撃準備完了。以上だ。敵艦に攻撃を集中せよ。
巡洋艦の撃沈を確認。戦闘終了まで残り5分です。敵巡洋艦の撃沈を確認。